2023年の F1 ドライバーたち。現在は異なるチームに属するドライバーもかつてはチームメイト同士だったことがあります。今回注目したいのはアロンソとハミルトンです。両者とも元ワールドチャンピオンであり、長年にわたり F1 の世界で活躍しています。2007年マクラーレンから華々しくデビューしたハミルトン。この時のチームメイトは F1 で7年目を迎えるアロンソでした。アロンソは前年ルノーで2年連続2回目のワールドチャンピオンに輝いており、満を持してマクラーレンへ移籍、3度目のワールドチャンピオンが期待されていました。アロンソ、ハミルトンともにアイルトン・セナに憧れを持っており、マクラーレンで走ることへの思い入れは強かったと言われています。この年アロンソはもちろん活躍しますが、一方でハミルトンもルーキーでありながら圧倒的な強さを見せ、両者ともにドライバーズランキングのトップを僅差で争い続けるシーズンとなりました。ワールドチャンピオンの行方は最終のブラジルグランプリまで持ち越され、103ポイントのアロンソ、107ポイントのハミルトン、100ポイントのライコネンがしのぎを削る形となりました。そしてブラジルグランプリを終えた結果、ドライバーズランキングは1位ライコネン110ポイント、2位ハミルトン109ポイント、3位アロンソ109ポイントとなったのです。アロンソとハミルトンはなんと同点、しかも1位とは1ポイント差という信じられない結果となりました。この年両者ともに本当に強かったことが分かりますが、同時にこの2人の争いがあったことで両者ともにワールドチャンピオンを逃してしまいました。特にシーズン後半のハンガリーグランプリの予選では、ハミルトンがチームオーダーによる公平性を無視して意図的にアロンソよりも燃料の軽い状態を作り好タイムを出すと、それに怒ったアロンソは Q3 でのタイヤ交換完了後、後ろにハミルトンが控えているのを知りながらあえて余分に10秒ほど停止。これによりハミルトンはコントロールラインを通過する前にセッション終了となり、最後のアタックができなくなりました。結果アロンソがベストタイムを出し首位を獲得、ハミルトンは2番手となりました。その後アロンソは妨害行為により降格処分となりましたが、このように勝ちにこだわる両者はお互いに譲ることなく争いが激化、チームの雰囲気も悪かったと言われています。チームが両者へうまく対処できていたら確実にワールドチャンピオンを取れていたでしょう。またこの年マクラーレンは本来ならコンストラクターズチャンピオンに輝くはずが、車体技術のスパイ疑惑、通称スパイゲート事件によりコンストラクターポイントが剥奪されています。話はそれますが、この年シーズン終盤に行われた日本グランプリでは当時7歳の角田裕毅がスタンドから2人のレースを見ていたと後のインタビューで語っています。現在は F1 ドライバーとしてこの2人と同じレースで戦っているとは感慨深いものがありますね。結局アロンソとハミルトンがチームメイトとして組んだのはこの年が最初で最後となりました。チーム代表ロン・デニスとの関係が悪化したアロンソは1年で契約を終了し古巣のルノーへ復帰。またハミルトンは翌年もマクラーレンで走り自身初のワールドチャンピオンを獲得しました。現在では両者とも成熟したベテランドライバーとしてお互いをリスペクトする発言もしている彼ら。どちらもスマートで華麗なドライビングや個性的な無線などでレースを盛り上げてくれますね。今シーズン現時点でドライバーズランキング3位のアロンソと4位のハミルトン、コンストラクターズランキングでも2位アストンマーティン、3位メルセデスと近い位置にあり、この先両者の攻防を見る機会も多くなりそうです。特にアストンマーティンは今シーズン絶好調。元レッドブルの技術者ダン・ファローズやファローズの元同僚で昨年までメルセデスに在籍していたエリック・ブランディンを引き抜いたことで今シーズンの強いマシンが実現されました。現在はレッドブルがトップを独走している状態ではありますが、優勝のチャンスは十分にあるでしょう。もしアロンソが優勝すれば2013年以来10年ぶりという快挙になります。
またメルセデスは一昨年までの圧倒的な強さは影を潜めトップを明け渡しているものの、昨年同様シーズン後半に向け大幅にマシン性能を向上させてくると思われます。個人的には今シーズンアロンソ、ハミルトンどちらも優勝する姿を見ることができたらとても面白いと思っています。